カツオの豊漁が続く気仙沼では、今シーズンの水揚げが去年1年分の 2.6 倍になっています。生鮮カツオの水揚げ量、27年連続日本一が確実とみられています。気仙沼港には今朝、金華山沖などで漁をしたカツオの一本釣り船9隻が入港し、旬を迎えた戻りガツオ合わせて96トンを水揚げしました。気仙沼漁協によりますと、生鮮カツオの水揚げ量は今月20日時点でおよそ2万1910トンと、不漁だった去年の 2.6 倍となっています。今年は、ね、5月から黒潮がこの東北に今までにない見たことないような20度の黒潮の本潮がやっぱ東北まで来ちゃったもんで、5月の時点でそこまで量的にはめちゃくちゃ多くはないかもしれないけど、こう安定して目の前で釣れて効率が良かったき。専門家も黒潮の北上が豊漁の要因としています。普段だったらその漁場に移動するのにすごい時間がかかってしまうところを、ものすごい漁場が近いということですぐ行って、その後5、6時間でまた、水揚げまで戻って餌積んでまたすぐ漁場に行ってというこのサイクルがものすごい早いということで、豊漁につながってるんじゃないかなと。現時点で2位の千葉の勝浦港は9086トン、その差は2倍以上と大きく引き離していて、この差が縮まる可能性はほぼないといいます。昨年はですね、その生鮮ガツオの取り扱い日本一というのもですね、ギリギリまで分からなかったという状況でしたけども、今年はおかげさまでですね、もう日本一が確実されてます。で、今月、そしてあと11月までですね、少しでも長く漁が続けてもらえばなというふうに思ってます。